いつからか、よく同じ夢を見ていた。暗闇の中にポツンと座り、祈るような仕草で、こちらを見ている女の子の夢だ。とても綺麗で、とても悲しそうな瞳をした彼女は、いつもこう言う。許して。どうか許してください。私たちは、再び禁忌に触れてしまった。災いをこの世界にもたらしてしまった。たとえそれが定められた運命であったとしても、私たちに咎がある。鍵となるのは王家の剣。あなたに重荷を背負わせてしまうかもしれない私も、許してください。目覚めると、いつも彼女の言葉をほとんど忘れてしまっている。覚えているのはただ、透き通るような髪の周りでキラキラ輝く光の粒子と、悲しそうなその瞳だけ。それが、戦いの前触れだったことを、この時はまだ、知るはずもなかった。